新しいクラスが発表された後ですね、名前にこちらの漢字が入っている子は確定で可愛いのでチェックしておきましょう。それと名前にレンが入っている男の子、こちらも確定でイケメンなのでチェックしておきましょう。ですが、クラス発表の結果をお友達に即ネタバレしないようにお願いいたします。下手したらブチギレられます。1学期の4月に付き合うのはやめましょう。99割別れます。今の時代にですね、バカっこいい動画を撮ると確実にバズるのでおすすめです。マジで何でもいいので部活に入りましょう。確実に思い出になります。友達への誕生日プレゼントはじゃがりこで OK です。逆に変なものを買いすぎるとですね、来年からハードルが上がります。ミセスかバウンディか尾崎豊の曲を聴いておけばですね、クラスで人気者になれます。男女問わずカット版を持ってる人が結局のところ人気者になれます。1学期から飛ばしすぎるのはやめましょう。2学期から痛い目見ます。近くにいる同性に話しかけましょう。同性です。最初の1週間はなんとかなります。